さんおはこんばんちはです。ポパスです。今日は KM75 タウンエースさんのエアコンの不具合になるから、まあ症状は、まあ、風が出、風が出、風が出ない、暑いの症状、まあ、風が出えへんかったらどないなるか、これどうやる、心な失礼、あの網網あるやんか、網網の心に、ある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 、あなんかあラジエーターじゃないな、何やろあれ、なんロジェットの網網に見える色はグレー、あれ凍ってんの、え、おおおお、ほんまは何色のあれ、霜降りてんのか、アルミの色、あアルミの色、うん、メタリックってやつ、あれ霜が凍ってきてんの、へえ、さっきドライヤーって言ったの真っ白になっとった、ほぼ白、それはやばいな、はい、ちょっと音して、はい、めっちゃパリパリなってんで、まだ白い、もう白いな、まだ白い、ちょっと待って、はん、あんな感じです、うん、これで、まあ、ね、これ普通の風で、え、うん、溶かすわ、オッケー、オッケー、社長、はい、電気ら、いるやろ、はい、すごい凍ってる、え、氷すぎて、うん、あかんね、溶けんよ、溶けない、うん、溶けない、先に溶けていいかな、うん、まあ、とりあえず、はい、あそこの目が詰まってんねやんか、フィルターがないからね、うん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 、ちょっと掃除していこう、はい、うん、分かりました、掃除方法はもうちょっとゴミが詰まっとったら、うん、細い、うん、番線みたいなね、うんうんうん、ほじくろうかな、またけどこれでこういや昔海に洗うのに使っとったけど、へえすごい、ガソリン入れて、うん、エンジンやらせて、おお、はい、びちょびちょなるんじゃ、中引かんでいいの、下、ん、下何引かんでいいの、ちょっと水かよけ凍るかなやっていきます、あ、ほんまはこんなん、まあ、あのゴミが止まった見えるかな、これだ、それ今煙すごいわ、茶色いのゴミ、茶色いのゴミ、ちょっとこれで、はい、あんな感じ、うん、うわ分かる、うわ細かくしてないようにしていくわ、はい、了解です、すみません、で一応これ、うん、詰まってなかったら、はい、ここ、うん、ここからゴミが出てくる、え、下照らしておいてください、分かった、はい、どうぞ、ママ出てこないの、出てけん、うん、詰まってるな、電気貸して、凍ってんの、だってほら、すずくも出てこへんの、凍ってんの、なんかうまいな、うん、ちょっと危ない、下見とこ、あ、あー、社長出てきた、出てきた、うん、うん、この真下におるのはちょっと危険やなここ、あ、ちょっと暗いな、暗いけど、おー、
あ、来た。で、はい、今ちょっと取れてるとこと、うん、取れてないところの差があるから中をちょっと映そうか。はい、これぐらいやったら風で、あ、すげえ、おあんな感じで、はい、見えるかな。もう凍れへんから大丈夫だ。もう凍れへん。出る。こっち側がね、全然出えへんかった今まで。そっちも出えへん。うん。でも、ま、え、おい、全然違う。出る出る出る。すぐ出たね。はい。治ると。お、めっちゃジョボジョボジョボって出てきた。こんなことなんねや。もうね、ラジエーターのほんま網そのまんまで。めっちゃ埃詰まってる感じですね。あんな感じです。はい、了解です。やってみたい。はい。はい。めっちゃ水飛んでくる。下どうなってるかですね。おお、もうめっちゃ水出てきてるわ、すごい。おお。うん。どうなったどうなった。やばい。うん。最後？うん、ここからはもう出てこなくなってました。すごい。あ、出てきた。へえ。よいしょ。まあちょっとボトボトなったけど、はい、で対策は、はい、外気はやめて、はい、内気のこの網のところに、はい、さっきのね、うん、あれフィルター網戸の、うん、網戸のネットみたいな。ああ、え、か、あれ、あ、そういうことね。そうそう、ほんならホコリがそこに引っかかるから、それを掃除して、はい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 、とか換気扇のフィルターみたいにしとったらいいやんな。おおおお、中入って詰まった知らん中入って詰まった知らんてまあこれでクーラー効いた効いた。すごい。あ、風チェック、風チェック、はいはい、手だけ。持ち主さん大丈夫大丈夫、映ってます。お、出た出た。すげえ。上の方とかは取れへんわ。上の方とか、あの塊が固まっててくれたら、ふわっと縮んでくる。へー、うん、足だけ。あとはまあ注意点はな、はい、エアガンだったら、うん、フィン全部ボロボロになるから、こういう霧状に出るやつミスト、うん、霧状、そう、霧状、うん、なるやつで、まあ、エアが調整できて、はい、で水つけへんかったら飛べへん。洗浄用のやつを買うのが一番ってことですね。ノズル、これひっくりなとかでやってるの目にたなるから、うん、回した時に匂いがやる人もおるから、ね、ほんま、あれは楽に取れるんだけど、まあ、水が一番、まあ
で噴射がこう霧状に出る、はい、でまあ調整で強くできるやつ。高圧洗浄とかもダメってこと？あ、そうね、高圧洗浄とかも多分あかん。なんかほんまラジエーターの網みたいになってるから、うん、ね、とりあえずまあ、はい、エアコンの風が出えへんトラブルの応急処置、ね、まあ、これはフィルターついてないから仕方ないわね、はい、そういうことね、うん、まあ、皆さんもよかったら参考にしてみてください。お願いします。じゃあいいねとチャンネル登録お願いします。他の動画も見てね。バイバーイ。